タイでの制限措置、この規制措置に関しましては、本日日曜日の午前0時から始まっております。香港政府がワクチンパスポートの対象国として日本をというようなそういった発言がありました。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今日はタイで制限措置が発表されましたので、そちらの詳細についてお伝えをさせていただきます。タイでは現在新型コロナウイルスの第3波が来ているような状態でして、新規感染者がどんどん増えてきているような状態になります。そんな中で現在タイでの規制の措置が発表をされました。どのような措置が発表されたのか、ロックダウンや外出禁止の措置などはあるのか、そういったことについてお話をさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まず1つ目、タイで発表されました制限措置、そちらの詳細についてお伝えさせていただきます。そして2つ目は日本での話題になるんですが、4月20日から日本でお手軽にタイのグリーンカレーが食べられる、そういった話題をお伝えさせていただきます。そして3つ目は、香港政府がワクチンパスポートの対象国として日本をというようなそういった発言がありました。そのことについてお伝えをさせていただきます。そして4つ目は、タイの現在のコロナの状況についてお伝えさせていただきます。今回も様々な情報をお伝えしていきますので、この動画を見ると現在のタイの状況がわかり、またアジアの他の情報なども知ることができますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報、世界の最新情報をお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そういったもの、最新情報をお届けしておりますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはタイ政府が発表しましたタイでの制限措置、そちらの詳細についてお伝えをさせていただきます。こちらの記事をご覧ください。アジアトラベルノートからになります。バンコクやチェンマイ、チョンブリ18都県は貿易措置区分としましてレッドゾーンに引き上げをされました。そして残りの58県も一律オレンジゾーンということで指定をされました。本日4月18日から店内においてのアルコール類の提供、また店内での飲酒、こちらも全土で禁止をされます。ただタイ政府は現時点ではロックダウンとか外出禁止令、こちらの方の発出は行わないことも明らかにしております。それでは実際どのような規制内容となるのか、そちらを詳しく見ていきたいと思います。まずはタイ全土に適用される規定になります。パブ、バー、カラオケ、マッサージパーラーなどの娯楽施設は閉鎖となります。レストラン店内でのアルコール提供は禁止となります。ショッピングモールは午後9時までに閉店をする必要があります。また遊園地、モール内の遊技場は閉鎖となります。そして学校や教育施設は閉鎖となります。また基本的に50人以上が集まる活動は禁止とされます。これがタイ全土に適用される規制となります。それではその中でレッドゾーンに区分をされている18都県の規制に関しまして追加の規制があります。こちらをお伝えさせていただきます。コンビニエンスストア、スーパーなどは午後11時から午前4時までは閉店をする必要があります。フィットネスジムや体育施設は午後9時までに閉店をする必要があります。レストランにおいては店内飲食が可能な営業時間は午後9時までとなります。ただし午後11時まではテイクアウトのみで営業を続けることは可能です。それではオレンジゾーンに区分をされました59県、こちらの規制に関してお伝えをさせていただきます。レストランの営業時間は午後11時までとなります。11時までは飲食が可能になります。タイ全土に適用される規制に加えてオレンジゾーンに適用される規制はこの一つのみになります。レッドゾーンとオレンジゾーンの大きな違いは、オレンジゾーンではコンビニエンスストアやスーパーの時間短縮の措置は適用されていないというところになります。またオレンジゾーンではジムも通常通りに営業をすることができます。ただレッドゾーンでもオレンジゾーンでも、つまりタイ全土においてバーは全て閉鎖になりまして、レストランでの店内飲酒は不可となります。このレッドゾーンに指定をされた都県、またオレンジゾーンに指定をされた県に関しましてはこちらに示しますので、気になっているエリアがありましたら停止ボタンを押してご確認いただければと思います。この規制措置に関しましては本日日曜日の午前0時から始まっております。コロナの新規感染者がだんだん少なくなってくると規制措置もだんだんと緩和をされてくるんじゃないかと思いますが、現在ではこのような状況になっています。それでは次の話題になります。4月20日から日本で手軽にタイ料理のグリーンカレーが食べられるようになる、そのような話題になります。牛丼の松屋系列のカレー専門店マイカリー食堂では2021年4月20日午前10時よりタイ料理メニューのグリーンカレーを発売します。このグリーンカレーに関しましてはベースは本場タイで作った本格派ということで、一口食べればタイ気分、そのようなキャッチフレーズになります。
テイクアウトも可能で、お家でもオフィスでもタイ気分。ぜひこの機会に本格タイカレー、グリーンカレーをご賞味ください。そのように書かれております。このマイカリ食堂に関しては、牛丼の松屋ほど多く店舗は構えてはいないんですが、ある程度店舗は日本にありますので、そちらのリンク概要欄に貼り付けておきますので、もしご興味があり、ご近所に店舗があるようでしたら、足を運んでいただくのもいいかもしれないなと思います。グリーンカレーということでは、私は日本で一番美味しいと思っているグリーンカレーがありまして、それが群馬のサンガムというところで食べることができるグリーンカレーになります。このグリーンカレーは本当に絶品だなと思います。もしお近くの方であれば、一度足を運んでみてグリーンカレーを食べてみてください。このグリーンカレーに関しては、レトルト版での配送も始めているようですので、数ヶ月前には TBS のマツコの知らない世界でも紹介をされたようでして、こちらもリンク概要欄に貼り付けておきますので、もしご興味がある方はご覧いただければと思います。それでは次の話題になります。香港が日本との間でのワクチンパスポートの設置を検討する、そのような話をしているというような、そちらについてお伝えをさせていただきます。現在 EU をはじめとする多くの国では、コロナウイルスに対するワクチンを接種した旅行者の入国を認めるワクチンパスポートの導入を計画している状態です。香港にある香港大学感染症センター所長は、ワクチンパスポートを検討するにあたってゼロリスクを確保することは困難である、そのように述べております。要するにワクチンも 100% のものではなく90何%というような、そのような有効性を示しているワクチンが多く、また中国製のワクチンは他のワクチンに比べて有効性が少し低い、そういったところでもあります。ですのでワクチンを打っているからといって必ずコロナを防げる、そういったものではないということになります。そういった中でワクチンパスポートの考え方を導入するには、まずは科学的な根拠、そして安全性、そして経済効果など、それらの原則に従うべきだと指摘をしているということです。そういった上で香港政府は日本、韓国、台湾、中国本土との間でワクチンパスポートの設置を検討することができる、そのように述べているということです。今後2021年、2022年の海外旅行に関してワクチンを接種している人が海外に行きやすくなる、そういった時代にだんだんなってくるんじゃないかと思われます。それでは次に気になるタイのコロナの状況についてお伝えをさせていただきます。こちらはバンコクポストからお伝えさせていただきます。タイでは4月17日土曜日にコロナの新規感染者を1547人確認したと発表をしました。この新規感染者の増加に関しましては、金曜日が1582人でしたので、それをわずかに下回ったという形になります。海外から入ってきた人から発見されたのは3件だったということです。また、タイで多く新規感染者が発見されているのがバンコクやチェンマイ、チョンブリになります。昨年12月の末から一気に新規感染者が増え出したサムットサコンでは、ある程度新規感染者は落ち着いているような状態であります。このチャンネルでも今後のタイの新規感染者の動向、こちらに注視していきたいと思います。いかがでしたでしょうか。今回は今日から適用されるタイ政府が発表したタイ全国で適用される規制についてお伝えをさせていただきました。タイでは現在新規感染者が多くなっている状況ですが、第1波も第2波も乗り越えてきましたので、この第3波も乗り越えて新規感染者が少なくなっていってくれればなと思います。また世界ではワクチンの接種が進むにあたり、だんだんとワクチンパスポート、そういったものを使ってそれぞれの国を行き来できるように、そのような計画が国ごとで進んできております。前回の動画ではインドネシアのバリやシンガポールのことについてお伝えをさせていただきました。そして今回は香港についてお伝えをさせていただきました。他の国でも少しずつ動きが始まっておりますので、そのことも引き続きこのチャンネルで紹介をさせていただきたいと思います。最後になりますが、一つだけ告知をさせていただきたいと思います。私はアフリカの民族音楽を演奏したりしているんですが、その音楽はとても癒し効果があって、ヨガをするときにヨガスタジオで使っていただいていたりとか、あとは美容室で使っていただいていたりとか、またこれを聞くことによって夜よく眠れるようになりました。そのような感想をいただいたりしております。音楽評論家のピーター・バラカンさんにも推薦していただいたりしておりまして、ピーター・バラカンさんのラジオ番組で演奏させていただいたりとか、またバラカンさん主催のイベントで演奏させていただいたりとかしております。CD がこちらにあるんですが、このような CD を発売しております。こちらの CD、ホームページで買っていただくことができますので、そのホームページのリンクも概要欄に掲載しておきますので、もしご興味がありましたらご覧いただければと思います。以上、告知になりました。いつもこのチャンネルの動画を見ていただきましてありがとうございます。そしていいねやコメントをいただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回もこの動画ご視聴いただきましてありがとうございました。